はい、どうも皆さん、じゅんチャンネルです。今回は毎回やっていくんですよね。まあ見ればわかる通り、でちょっと暗くなってきたんであれなんですけれど、あそこ空いてますよねって、ちょっと木材とか上にポンポン置いてあるんですが、まあ気にしないでいこう。あそこは後で壊します。で、まあ今回はね、あそこのね、あそこ今穴開いてたな、あの結構ね、なんていうの、バッて開いてたところをガラスで埋めて、で、あの中に入ると、その魚が入ってるんですよね。なんて言えばいいのかな、魚が入ってるじゃ分かんないよね。ちょっと見に行きましょうか。ちなみにあそこでいつもね、なんていうのかな、クリーパーちゃんがね、かわいくこちらを見てくれます。こう来るとクリちゃん、ほら、もうチラッて見てくる。かわいいよね。なんか、のろもんだったと思ったらしゃがんでた。雨が降る雨が、はい、まあそこは取ると、後で取るとして、ここですね。ここに魚がいるんですよ。あれ、どこだ、あれ、いない、魚が消えた。あ、まあいたんですよ。それで、あの2匹ぐらいなくなっちゃったんですよ。で、あのこれが薄いせいかなと思ったので、次はあのね、こういうこっちのエレベーターのように、こういうね、太い感じのね、ブロックの方を置いていきたいと思うんで、こちらもね、ちょっと直していきたいかなって思います。まあちょっと2回行ってみましょうか。エレベーターピューン、よいしょ、はい、こんな感じですね。まあ晴れだといい景色なんで、ガラスにすればいい感じになると思います。で、ここにこう置けば素敵かなっていう。ちょっと土が見えるわよ。土、ブロック、ガッチャーン、ほい、いしょ、重いけど気にしない。オッケー、じゃあね、まずガラスをやっていこうかな。あと余ったのもね、やっていこうかな。ちなみにここ塞がないのは、魚たちを入れるためのね、スペースみたいなもんですね。ピューンと、ではね、やっていきたいと思います。じゃあね、いろいろとね、準備のとこまでしますので、それまでカットします。はい、そうしました。砂見たらね、結構いっぱいあったんで、これをやってって、ガラスの方見たら、こんな感じで細いのが多かったんで、まあ窓をつけようって思ったところ、窓ね、つけようと思ったところは、ブロックじゃなくてこの薄いね、やつにしようかなと思います。そっちの方がね、絶対にね、使った方がいいし、エコっていうか、まあいい感じになると思うんで、まあ焼いていきましょうか。ポンポン、 OK。 じゃあ焼き終わるまで、ここにあるガラスを持ってって、あ、でもってさ、そこまで使わないのにこんなに焼いたらもったいないよね。ただ単に、そうね、18個ぐらい焼いとこう。足りなかったらそれでいいから、 OK。超風邪気味です。雨は嫌いだ。あ、そうそう、ちょっとね、あの変なんですけど、クリーパー、このクリーパーちゃんは、ここに住む感じになると思うんで、名前を募集します。クリーパーちゃん、なんかさ、あれじゃん、ユニークな名前を募集します。どうぞコメント欄にどうしよう、ここカットしてたらやばいよね。あ、別に一回やつってカットするしそうな人なんで、私は。結構そういうことね、あ、まあ、一回って感じでカットする人なんで。では、置いていきましょう。はい、ほいほいほい。ほい、ほい。ほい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 。ほい、あれ、ほい。ほいほいほい。ほいった、あれば、ちょっと置いてた。ほい、ほいほい。ほいほい。あ、もったいないっすね。ほい、ほい、ほいほいほい。難しいけど、足りたのに。あ、足りた、ここ、ちょうど。やったね。ちょっとここ開くの変だけど。
まあいけないでしょ。いけんの？いけんの？あ、じゃそこブロック置いちゃえばいいわ。うん、ブロック置いちゃう。ここは、ここはブロック置くわ。オッケー。ちょっとちょっと私頼んでないわよこんなとこに置けなんて。うん、そうなったらここ置かなきゃね。てかさ、ここいいんじゃない？ここは壊していいんじゃないかな。あ、いいね、いいね、それっぽい、それっぽい。で、屋根のあれはね、後で片付けるよ、ちゃんと。この雨やだな、ちょっと寝たいな。まだね、多分降ると思うから。名前どうしようね、この子募集するわよ、本当に。爆発しないから、ちょうどいい高さなのよね、これが。いるわ、あんなところに。もうあそこから降りようとしないのよね。海のとこから降りれば別にそこまでダメージ食らわないんだけど。ガラス見に行こう。おお、いい感じに焼けてる。そしてここにあったガラスを合わせて22個。 OK。 でちょっと細いのがね、一つ欲しい。一つ、1枚、3枚作っちゃうの？しょうがないか。え、待って、16枚作っちゃった。ガーン。自分で言う。どうしてこうなるの。あ、別に一回いずれ使う日が来るだろうし。てか思ったんだけど、あ、まあそれっぽくなるかも。いいかも、いいかも。こうするか。で、ここに丸ショック。いいね、いいね。はあ、16枚も作っちゃった。ガラスにこんなショック受けることがなるやなって思わなかったわ。何言ってんのかしら、私。いいね、ほんと。いい、いい。素敵、素敵。で、この中、ちょっと待って、上がっちゃって、あ、上がんない、あ、あ、じゃ、あ、上がらず、あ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 、やばい、やばい、いや、ちょっと、やめて、やめて。あ、やっと抜け出ることができたんだけど、あ、死ぬかと思った。はあ、ガラスまた焼かなくちゃ、もったいない。あとはね、魚を入れたりとかすれば OK かな。声めっちゃ小さくなったな。声めっちゃ小さくなっちゃった。うちの手持ちにある、手持ちにあるって言い方欲しいけど、16。はあ、そしたら細いガラスをこの中に。こんな遠くからさ、押してんのにさ、手すごい伸びてるよね。ピューンっていってるよね、絶対すごいと思う、うち。じゃあ焼けるまでカットしようか。で、うちはその間に木とか取っていこうかな。あ、だから暗くなってるから寝ちゃおうか、ちょうどいいし。寝るのが早い。はいはいはい。クリーパークリーパークリーパー、おい、クリーパー。まあ、ここまで近くに行けばそれは気づくわよな。怖い、やばい、ここで爆発させたらうち怒られる、友達に。やるか、行こう、イエーイ。おー、怖かった。あー、めっちゃ怖かった。面白い。
ちょっとクリーパーね、どう落ち着こうぜ。お、やった、火薬ゲット、2個もそれもやったね。仲間を殺されて悲しいかなって思ったけど、そうでもなかったね。結構景色を楽しんでるよ、うん、あそこもあー綺麗だなみたいな感じで面白いね。あ、寝ない寝ない、なんで寝ようとしたんだ。あー、でもあともうちょっとだね。じゃあこれはカットしようかな。はい、できました。そしたら16と16で32、 OK。 いちいち水とかね出さなきゃいけないのはちょっとあれだけれど、まあ頑張りましょうか。はい、じゃあやっていきましょう。これを繰り返すあのね、鉄とか使いたいんだけどそこまでないからさ、後で鉄探しもしたいね。これを繰り返すだけだ。てかうち思ったんだけど、ブロック置けばええんじゃねえかっていう知能低いね、すいません、バグってんな少し。オッケー、そしたら壊しに行くか。ピュンと、では壊します。これさ、普通の人間だったら血まみれなのにさ、すごいよねこの子って。ほんとほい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 はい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 、あ、足りない、あー足りなかった、足りなかったよー、へい。じゃあまた焼いて、そして置きましょう、レッツゴー。よし焼けた、そしたらこれを持ってって、お、経験値もらったね。そしたらこれ持ってって持ってって、ガラスを置きましょう。では置きます、はいはいほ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 い、足りない。あと何個？あと1、2、3、4、4、待ってずれてる、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15か、 OK。そしたら焼くまでまた待とうあともう少し、1、2、3、4、5、6、7 数え方絶対間違えてる。よし、あと持っていくだけ。はい、そしたら置いてきます、ほい、ほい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 、うちの数え間違いがなければぴったりあるはず、ほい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 、あ、1個買った。それで水入れて魚を入れれば完成かな。オッケー、じゃあ終わりにしよっかな、ちょっと早いだろうけど。はい、そしたら終わりにしたいと思います。そしたら終わりにしたいと思います。え、今回はね、ちょっとね、ほぼガラス系でしたね。ほらほら、結構ほらやったらいい感じになりましたね。あとはね、下にあるね、石のところも、丸石をね置けばいい感じになると思います。では終わりにしたいと思います。ちなみにね、あそこにいるね、クリーパーの名前をね募集するので、まあよかったらコメント欄にねよろしくお願いします。それではよかったら、よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします、多いね。それじゃあ、おつりん、バイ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 。